とうございます。はい、本日はお姉ちゃんが珍しくお留守番です。イエーイ喜んどる。なんでかというと足怪我中。はい、あの今から行くところに関係します。はい、はい、お姉ちゃんではちょっと行けないので今回は早カノに頑張ってもらおうと思います。あやの分も頑張るな。あ、もう呼びつけした。なんていないもん。はい、ということでお姉ちゃんがいない。イエーイ、動画を撮ります。じゅうじゃん。じゃあ行きます。せーの、レッツトライ。おはよう。僕だよ。かっちゃん何しに行くんですか。どうしたの。はいはい、行こう行こう行こう。来てる来てる、見てここにこんな大きなおっぱいあるもん。あ、食べられたってこと。サマが入ったらもうさっと匂いを嗅ぎつけてきてるわ。もうほとんどないね。ないない、ほら食った跡がいっぱいやもん。ここ食った跡がすごい。あ、見てる見てる。このところ見えてるじゃん。これは残念。ほら見てね、かんちゃん、これイチゴ。これほら実ってない。半分しか実ってない。ほらすごくない。半分しか実ってない。せーの、おーわわわわ、おー、あったあった。一緒にしてかんも、うん、来客どうった。あの来客が先にいっぱい取ってかしたらしくって、ほとんど取れんかったで、また来るわ。掘りたいって言っとるよ、お兄ちゃん。あ、イチゴが痛む痛む。母ちゃん、パパやるわ。母ちゃん、取れたね。あ、いっぱい出ちゃうわ。なあ、むしちゃん、怖いよ。あ、むしさん怖いじゃない、アリンコさんやん。アリさんやん。あ、そっか、アリさんがあれてるよね。はい、取れました。また今度やね。このおもちゃどうしたの？あ、車だ。いけるかい？パパ、次の目的聞きました。はい、何ですか。はい、お姉ちゃんにお土産を買いに行きましょう。はい、いいですか。何のお土産。はい、行ったらわかります。レッツゴー。ちなみにお姉ちゃんは
パンだけ買おうか。何食べる？パンちゃんは何食べるの？ちびりチョコパンって。お姉ちゃんお土産は？姉ちゃん食べてると思う。これ。いや、それ明太フランスで無理。それも食べそう。どうぞ入れてください。豪快だな。めっちゃ大人気のパン屋さんやったね。かんちゃんはメロンパンを買いました。ね。こっちやって車間違えてますよ。似た車やね。同じやん。同じあっちです。あなたの車こっち違う。あっち同じ車やけど違う。こっち無事お姉ちゃんへの土産も買えたので、あとは日用品だけ買って帰ります。はーい。すごい混んでたね。すごい混んでた。多分ね、モーニングなんだよね。うん、あ、今朝ごはん、朝ごはん、まあ、朝ごはんのためにあんなに行列だったの。そうそうそう、遅っ。今回うちらはね、パンだけ買いに来ましたが、また機会があったら食べたいね。あそこすごい美味しいっていう話なので。気になりますね。いい、まあまあ。キラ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 。だから歌変わった。おりゃちゃおった。おろかさとはこれが何か見せつけてやる。それ何？卵。はい、今日はいただいたチョコラムネエッグ、チョコエッグですね。初チョコエッグです。可